皆様こんにちは、春風です。ちょっと今日ね、予宿主催者講座をやっていまして、これは予宿云々とか関係なく絶対に万人がやった方がいいなっていうことがありましたので、それをシェアしたいと思っております。よくあるのが、予宿するときに、なんかそんな望みなんて毎日なんか出てきませんよ、いや私そんな望みなんてありませんみたいな話がよくあるんですよ。それはなんでかなって考えてみると、望みっていう言葉をなんか大きなものに捉えてるから、私に望みはありませんっていう風に出るんですよ。それどういうことかっていうと、望みっていうものを、例えば世界平和だったりとか、なんか屋上であったりとか、なんかどでかい家を持ちたいだとか、なんかそういう風に物事を捉えて、なんか自分よりもかなり遠くの未来の、まあそうなったら、まあ無理でも、まあいいかなって思うようなレベルぐらい大きいものを望みっていう風に捉えがちさんです。違うんです。望みっていうのは何かっていうと、ああ、今日の夕飯、タンメンがいいなとか、あ、今日夕飯は私作りたくないな、あー、週3回温泉行きたいとか、そういうレベルです。それが望みです。でね、じゃあそういう望みってどういう風に掴んでいったらいいのかっていう、やり方をお伝えしたいと思います。それは何かっていうと、1日の最後にノート開いて、10分でも15分でもいいです。タイトルつけてください。タイトル。今日のムッとしたことっていうタイトルでつけてください。または、今日のムカついたこと。今日の、まあ仕方ないか、お母さんだし。まあ仕方ないか、女だし。まあ仕方ないか、妻だし。みたいな、そんな感じで、何かしら、何か理由をつけて、まあ仕方ないか、子供小さいから、みたいな感じで、何か、うって自分にギアをグッと入れて頑張ったこと、それ我慢してることです。タイトルつけてほしいんですよ。もう、どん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 、自分の生活を満たすことに慣れてきたりとか、満ちてるなっていう風になってくると、もうそうそう、ムカつくことっていうのはもう見つからなくなります。最初見つかると思います。だから今日のムカついたことっていうタイトルで、今日のムカついたことを箇条書きでいいからザーって書くの。で、ムカついたことは正直もうないなと思ったら、持ってきたら、次にタイトルを、細かいものをすくい上げられるように、今日のムッとしたことっていう風にちょっとだけえとかんとかとかいう風に感情が少しだけこうザザって動いたやつを振り返ってもらいたいんですよ。で、それを書いてほしい。で、それも結構もうなくなったなって思った時にはタイトルを変えて、今日の仕方ないね、まあお母さんだからね、まあ仕方ないね、子供小さいからね、みたいな感じで、今日仕方ないなって思ったことをこう書き出すんですよ。これわざわざなぜ夜に時間を取るかっていうことを説明すると、その瞬間その瞬間で我慢するのに慣れてるから、仕方ないって思ったこともムッとしたこともスルーしちゃってるんですよ、日常の昼間の時間帯って。だからわざわざ夜に時間をとって、今日一日を振り返って、あれ私なんかムッとしたなとか、あれ私まあお母さんだから仕方ないかみたいな、今本当は夕飯作りたくなかったけどみたいな、あー宿題本当は見たくない、今日ダラダラしたい、子供の宿題付き合いたくない、夏休みの宿題見たくない、いっぱいあると思います。でも子供のためにとか思ったり、仕方ないなと思ったり、それを踏ん張って頑張ってるのやつは全部我慢してます、ストレスになってます。それをとりあえずノートに箇条書きでバーって書くのね。はい、じゃあ書きました、ノートにバーって書きました。次にやる作業があります。これ左側のページごと書くでしょ。それを見ながら、これが本当はどうなったら私はすごく嬉しいでしょうかっていうことを書くの。右側に。本当は夕飯作りたくなかった。
夕飯作りたくなかったっていうのは、じゃあ どうだったらいいの、私だったらそうだな、夫が毎日定時に帰ってきて早もう6時ぐらいにご飯が食べられるようなライフスタイルがいい。うちの夫のご飯が食べたい、毎日食べたい。家族で3人でおしゃべりしながら今日あったことをしゃべりながら本当は夕飯を食べたいっていうのが私の望みなんですよ。そういうことを一個一個ああって思ったことを見ながらひっくり返して望み出していくの。これが望みになります。だからね、ムカつくことが多い人ほど望むことはいっぱいあるし、今日のムッとしたことがあった人ほどいっぱい望むことはあるし、今日の仕方ないよねって飲み込んだ男がいっぱいある人ほどその分だけ望みがあるんですよ。不満がある人っていうのは、人生にちょっとでもとか思うことがある人っていうのは、それだけ望みたいことがいっぱいある人、伸びしろがそれだけある人っていうことなんですよ。だからどれだけ細かく自分の不満っていうものって思ったこととかをキャッチできるかによって人生を想像していくレベルは上がっていくわけですよ。はい、これ聞いたら望みを大きく捉えがちだったから望んでなかったんだなって気がつくはずです。あるでしょ。でびっくりするはずです。自分がどれだけ我慢してるのかっていうことにびっくりする。本当は玄関周りの段ボールとか片付けて綺麗になってほしい。毎日玄関が綺麗であってほしい。廊下には荷物がない状態がいい。子供の荷物がリビングにはない状態がいい。本当に細かいこといっぱい望みあるでしょ。でもそれを仕方ない、それは望みじゃない、頑張って私が片付ければいいことだって言って、なんか自分にこうやってパチンパチンってムチ打って、やりたくないな、めんどくさいなって思いながらやってるでしょ。No, no, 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 no. でね、この望むっていう作業をやってないのはなぜだったかっていうことを振り返っていただくと、簡単な話なんですけれども、叶わないって思ってるから、望むのが無駄だって思うから望むのやめてるんですよ。へえ、違うんだよ。望んでも叶わないじゃんって思って望むのやめてるんだけど、よく考えて望むことと叶えることって違う話なんですよね。目的がおかしくなって、叶えるために望むんだってなってるでしょ。違うんだよ、そうじゃないんだよ。まず第一段階がある。第一段階として望むっていうことはどういうことかっていうと、自分の好きなものっていうものを知ることになる。自分っていう人間を把握するために望むことが大事なの。どういう人間なのか、どういうスペックなのかっていうことが、好みが分からなければ、私っていう人間を動かしていくの不自由じゃないですか。人にも説明できないじゃないですか。あ、ごめんね、私ね、辛口のカレーね、辛くて食べれないんだ、とか、そういうことを把握してて言語ができないと相手に伝えられないじゃないですか。はるちゃんカレー好きなんだよね、じゃあ辛いの好きかなと思ってカレー屋さん連れてかれてするかもしれないじゃないですか。だから誤解がないように自分のことをまず把握して、それを発信することが大事になるから、だからまずは自分のことを理解してあげることでさ、みんなさ経験があると思うんだけど、だいたい望みが出るときそうなんだけど、男の人にさ、え、なんでそんな私のことよくわかんの、好きっていうことあるでしょ。自分のことを大事にしてくれる男の人好きだし、自分のことを大事に気遣ってくれて、なんで私が今日タンメン食べたいって分かったの、すごくない、よく私のこと見ててくれてるね、好きってなるでしょ。それよ。だからあなたがあなたのことを愛するためには、まずは自分のこと、自分が何が好きで何が嫌いかを分かってあげないと可愛がれないんですよ。だから私たちは自分の好きなものを知ってあげなくちゃいけないの。おい、勘違いすんなよ、男にばっか甘えんなよとか自分の好きなことを自分で見てあげるの。男に見てもらおうって思うんじゃないよ。好きなことは自分でまず最初見てあげるんだよ。そっか、私よ、思ってるよりディフューザーとか香り大事とか、あ、そっか、お風呂、私熱いお湯が好きなんだ、40何度がベストとか、なんかそういうこと一個一個把握してあげること、
気にかけてあげること、自分の好きなものを自分で理解してあげること、これをやっていくと何が起きるか。あなたは周りから大事にされ始めます。私はこの作業を延々に何度も何度もずっと繰り返していたら、モラハラされていた私の夫が私のことをすごく大事に扱うようになりました。気遣いの言葉、気遣う態度、めちゃくちゃするようになりました。私が私のことを大事にしたからです。今この配信を聞いている方の中でも、大事にされたい、男の人にエスコートされたい、親切にされたい、もっと丁重に扱われたいって思っている方多いと思います。やってますか？自分が何が嫌いで何が好きか細かく細かく見てあげてますか？我慢してませんか？我慢してお母さんだからって言って今日夕飯作りたくないのに子供の栄養バランス考えて無理してご飯作って子供が食べなくて殺っていう気持ちになってませんか？そういうことです。自分のこと大事にするっていうのは把握いしばって子供のために頑張ることじゃありません。無理せず、無理しない範囲で子供と付き合いましょうよ。いい感じの付き合い方が絶対にあるはずです。子供ももうほっといて死ぬようなレベル感ではないはずです。お子さん大きいと思います。話し合いましょうよ。ママ今日疲れてるんだけど、でそれでね、ご飯は食べてほしくて、で野菜を食べてほしくて、それをなぜかっていうと、あなたが野菜を食べないと肌が荒れるんじゃないかと思ってママすごく心配してるんです。どう思いますか？いや、こういうふうにご飯作ったらどうかな、え、じゃあ私ご飯作れるからここまでご飯作るよって、ママ今日休んでたらみたいな話し合いをしましょう。だってこの家族ってチームなんだからさ、運用していくのは別にお母さんだけじゃないんです。子供の力借りたっていいし、旦那の力借りたっていいし、義理の母、義理の父、あらゆる自分の周りにいる人間の力を借りながら家族っていうものを運営していけばいいじゃないですか。何もお母さんが全部頑張る必要ないじゃん。そうそう、そういうことがあるから、望み出しっていうのは自分を知るために、自分をいたわるために、自分のことを大切にするための第一歩として必要なんです。でこれを私は最初夜やってたんですね。一日の終わりに振り返るために、まあたまに朝とかやって時間を取って撮ってました。でなぜわざわざ時間を取るかっていうと、私その時って感度が鈍くて、自分が好きなことと嫌いなことと我慢してることが無意識すぎてわからなかったんですよ。例えば親に嫌味言われた時に、すかす癖がついてるから、かわす癖がついてるからムカつかないのね。私の10代の時の処世術っていうのは、すかすかわす聞こえないふりをするっていう風にかわしてきたから、不感症になるように一生懸命訓練してきたんですよ。傷ついた時の自分の癒し方知らなかったから。でそれを直すためにわざわざ時間を取って何に傷ついたんだろうっていうことを掘り下げる作業を意図してた、時間を取っていったんですね。でこれを何度も何度もわざわざ時間を取ってやっていくと、瞬発的にその嫌味言われた瞬間にはっていう風に反応できるようになります。で反応できるようになると、その場でそんなこと言わないで失礼じゃんとかいう風にちゃんと言い返せます。でこの言い方も経験値が浅いと、もう完全に喧嘩腰で、もう中指立てちゃうような態度を取るんですけれども、慣れてくると、対人間として、ものを言えるようになってくるので、練習することになります。最初はうまくいきません。めちゃくちゃ喧嘩することになるでしょう。それを恐れないでもらいたいんです。なぜかっていうと、私たちは逃げてきたから。10代の時に、20代の時に、30代の時に、人と向き合うこと、人とぶつかり合うこと、人と交渉すること、これやってほしい、あれやってほしいっていう風な自己主張っていう経験値が少ない人間は、最初物の言い方がきつかったりするので、喧嘩することは当然あります。逃げてきたんだから当然です。だからもうそれはもうしょうがないから、
もうレベルゼロみたいな人間の生き方しかしてこなかったんだから。だから、レベル上げをするためにも、経験値を積むためにも、こう、やめてとかに、えいやめてっていう風に、そういう風にやっていくんですよ。仕方ないです、それは。もうそれは勇気を出すしかありません。で、これをやっていってほしいんですね。はい、ちょっと予宿の話に戻します。望みがないという方、落ち着いて考えてみてください。絶対にあります。夕飯タンメン食べたいとか、本当は毎日、なんか、アウトドアリビングに出て、シャンパン片手に、お酒飲んで、火を見ながら、ぼーっとしたいとか、木の匂いを嗅ぎながら、虫がいない高原で過ごしたいとか、きっといっぱいあると思います。そういうのを予宿のテーマ設定にして味わうんです。そうすると未来を味わうことができるから、ちょっとモチベーションを得られて動けるようになっていくんです。予宿っていうのはね、すごく地に足がついたアドバイスが出てくるんですよ。本当にね、もうね、がっかりするくらい地に足がついたことしか言わないよ。屋上になりましたって言って、予宿しても口から出てくるアドバイスは、片付けすることが大事とか、レシートを片付けることが大事とか、玄関の段ボールを片付けようとか、なんかね、本当にね、今この瞬間すぐできることしか言わないし、いいんですよ。全然、行島に行って、セオリス姫の、が、うんぬんとか、なんかそういうこと、一切言わない。一切ない。マジで、生活がどれだけ大事かっていう話を自分の口から出てくることになります。諦めがつくと思います。なんとなく、みんな、これやった方がいいんだろうな、めんどくさいけど、って思ってることいっぱいあります。大体それを、予宿でもアドバイスで手に入れることになります。そうなるとどうなるかっていうと、諦めがつくんですよ。やっぱりそうなのかと、自分がやった方がいいんだろうな、めんどくさいなって思ってることをやらざるを得なくなるんですよ。なんでかっていうと、自分の未来につながって、その未来の自分から自分がアドバイスしてるから、自分の言葉で。そうすると諦めがつきます。やっぱやらなくちゃいけないんだと思って動きたくなります。それが私、ふわふわスピリチュアルからの卒業だと思ってるんですよ。みんな、なんか直感っていうものが、今なんか直感が来て、なんかセミナーを開催することになるんだろうなって思ってるんですよね、とかって。いや、なんか富士山に行けっていう直感が降りて、とか。そういうのを直感だと思ってるでしょ。なんか突拍子もないこと。違うから。うん、洗濯物片付けろとか、畳めとか、リビング片付けろとか、そういうのも直感含まれておりますので。人にわざわざ、私直感が来てって言って、人に言えるようなレベルのものなんて来ない。来ないよ。派手なものなんか来ないんだよ。私たちはもう知ってるんだよ。やった方がいいこと。ただそれがかっこよくないし、なんかすぐにこれやったと、このところで人生何が変わるんだよって思ってるから、片付けないし、レシートほったらかしにしてるし、逃げてるんだよ。でもね、降参できると思う。予宿をしたら。自分の口から出てくる言葉で、踏みしめたら、ああ、やっぱそうなんだな、ちゃんと生きようってなる。でもそのちゃんと生きようっていう、地味なアドバイスほど本当に効果があって、確実に変わっていくんですよ。動き、物事の動きとお金の出入りが。え、嘘やんっていう叶え方を本当にするんですよ。私の過去のインスタグラム遡っていただいて、予宿の成果っていうものをご覧いただけるんですけれども、確実に変わっているので、見てください。本当なんです。本当にそんなことが起きたんです。うん。でね、なんだっけ、ね。
そう、それで、あの、予祝のアドバイスで重要なことなんですけれども、実行に移して、その予祝のアドバイス素通りして、行くとね、何が起きるかっていうと、また同じアドバイスしか出てこないんですよ。例えば、片付けをしてない人がいると、別のテーマで、あの、予祝をしても、出てくるアドバイスが片付けろっていうアドバイスだったりするんですよ。これはどういうことかっていうと、ページがめくられてないからアドバイスが出てこないの。だから自分の今与えられている課題っていうもの、片付けっていう課題をクリアしていかないと、次のアドバイスを得ることができないんですよ。私はなんかね、そう、人から助けてもらいたい、仕事で困ってることがあったらすぐ助けてくれる人が欲しいみたいなことを予祝してる時が何回かあって、その時に出てくるアドバイスが、インスタのストーリーに、困ってることをあげなさい、自分がダサい、できないことをちゃんとあげなさいっていうアドバイスがね、なんか3回出たことがあって、3回出た時にやっと気がついて、あ、やってないんだと思って、まずやってたけれども、全然量が足りないから同じアドバイスが出てるんだなと思ったの。そうなの。あのね、物事をね、実行に移していって、量が足りなかったりするとね、同じアドバイスが自分の口から出てくることになるので、ページがめくられてないから変わらないんですよ、世界が。あの、そういうことにも気がつけるんですね、予祝っていうものは。それが、すごくいいなと思って。でさ、今さ、予祝っていうものやって、ああ、なんかやってみたいなとか、興味あるなって思った人がいると思うんですけれども、あの、そういう人はね、自分で予祝をね、あ、予祝会開催したらいいよ。それは、なんでかっていうと、自分でどういう予祝会にしたいかっていうふうに、あの、募集をかけた方が、それに反応した人が来るから、ちゃんと、あの、実現していける。あの、自分の波長に合った人が来るから。でね、友達でやるときに私が失敗した例なんだけれども、友達ってまあ優しいから、なんか興味、あ、なんか春ちゃんやりたいんだったら一緒にやるよみたいな感じで、そこまで興味があるわけじゃないけれども、付き合ってくれてやることがあるんだけど、付き合いでやってくれる人と本気でやりたいって思ってる人とやるのとでは、あの、仕上がりが違うんですよ。クオリティが変わってくるんですよ。で、エゴキンマンが強いと、ここでもう諦めちゃうの。一回予祝やってみて、友達とやってみて、うまくいかなかったら、あ、うまくいかないんだね、合わないのかな、やめようっていう風に、あの、やめるっていう方向に行くんだけれども、その予祝が合ってないわけじゃなくて、予祝をやるメンバーがちょっと合わなかっただけなんですよ。別に予祝に罪はないんですよ。ゆえにですよ、あの、予祝会を主催した方が、あの、早いよ、変化があって。自分に合う人とやった方がいいよって。で、それで、予祝会やっていく上での運営のノウハウ、私が1年間開催してきて、溜まってきたノウハウっていうものがあるから、それは、予祝会主催者講座で、あの、まとまって喋ってるので、ぜひそちらを見ていただいて、あの、1年間わざわざやらないと、たまらなかった、予祝のノウハウを、あの、サクッと、あの、購入して手に入れてください。セミナーを受ける、あの、理由っていうのは、あの、仕入れなんですよ。自分がわざわざ、失敗して学ばなくても、誰かが失敗して得てきたノウハウっていうものがあるから、それを先に得てしまえば、その私の1年分をショートカットして、開催することができるじゃないですか、クオリティを上げて。だから、仕入れだと思ってセミナーを受けてほしいんですよ。これ自分ビジネスで言うことですよ。あの、何でも、セミナーを受けたりとか、なんか物を買ったりとか、何か経験した時には、全部それは仕入れです。で、これを仕入れとして、するためには、還元していかなくちゃいけないんですよ。例えば私今回、あの、マッスルスナック行くじゃないですか。ねえ、マッスルスナック着ないよ、マジで。もうすげえ楽しみなんだけど、私。例えば、私このマッスルスナック行くじゃないですか。私これ、多分仕入れになると思うんですよ。なぜかっていうと、私これマッスルスナック行ってきたら、その体験談を、私何かしら多分、インスタライブするかもしれないし、セミナーにするかもしれないし、あ、なんかこれに関する、性のセミナーをするかもしれませんね。これがセミナーにしていくんですよ。
だから私領収書絶対もらったね、このマッスルスナック行った時。そうやって自分が体験したことをお金に変えていくんですよ。それが自分ビジネスなんですよ。私は3年くらい前に女性向け風俗に行きました。私はその時恥ずかしかったので領収書くださいをよう言えませんでした。私はでも私それをきっかけにしてセミナー2本作って体験談レポートをノートで販売しています。仕入れです。売れてます。だからね、風俗行った時にもうレシートをもらった方がいいんですよ。だってそれがあなたのセミナーになるかもしれないし、セッションのこうやって喋る時の内容になるかもしれないし、ルポライターみたいにレポート書いてノートで販売するかもしれないんだから。そうやって商売をしていくんです。そうやって何かお金払って、セミナー受けた内容を自分の血肉にして、講座にしていくんです。私は万祝いの法則の本を読みました。それで講座を開いても、予祝会っていう風に1年間開催をしていました。で、その時に溜まったノウハウをこうやって今回講座にして販売をしています。繋がってるでしょ？だから自分が学んだこと、得たこと、気づきっていうものは全部お金に変えられるんだよ。そうやって自分ビジネスをしていくんだよ。ハッピーちゃんはね、金曜日にね、なんだっけ、ライブあったじゃないですか。横浜の方で。で、それ見てきたんですよ、私。で、それでね、あ、面白いなと思って、やっぱそうなんだなと思ったのが、ハッピーちゃんは、予祝っていう言葉は使ってないけれども、予祝をしてるんですよ。例えば、ビルボードだね。ビルボードで、ステージに立つときに、ハッピーちゃんが言いました。私は今これから、アメリカのビルボードに立っているっていう体で、ここでパフォーマンスをします。だから、皆さんは、ここにいる人たちは皆さんは、アメリカ人です。だから、アメリカ人として私のパフォーマンスを見てくださいって言ったんですよ。上手だなと思った、それを見てて。そう。先に味わったの。私はここでアメリカにいるっていう風に先取りしたわけだよね。先取りしてお客さんにも協力を仰いでやってんの。それで最後パフォーマンスが終わった後にデイタラティルムンゲをアメリカ英語っぽく言ってって言って、お客さんにデイタラティルムンゲっていう風に言わせてたのよ。うわうまーいと思って、そうやって味わってたの。エネルギーが先、現実がと。私この言葉ではずっと話聞いてたのに入ってこなかったし、理解が追いつかなかったので、自分の人生の中に生活の中に取り込むことが上手にできてなかったんですよ。どうしたらいいか分かんない、味わうっていうこともよく分からない。私はね、そうだったので、どうしたらいいのか分かんないなっていう時に、何年ぶりかに前祝いの法則を読み直して、あ、これかもしれないと思ってやってみたら、やっと理解ができたの。あ、先に未来を味わうことだったんだ。そう。だから何回も喋って申し訳ないが、私がお客さんが来てない時の1年目、起業して1年目の時暇すぎてやってたことは、自分にファンがついて欲しかったから私宛てのファンレターを書いてたし、あとユニワンドが売れる時にどんな風なお客さんが来て欲しいかなって思ったら、私は口コミを書いてくれる人が欲しいなと思って、だから口コミを自分で先に書いて、DM がこんな DM が来たっていう体で味わってた。はるかずさんのよりワンド使って本当に良くてとか、なんか、あ、梱包がすごい可愛くてとか言って、それを味わってた。それを予祝してたの。だから、先に彼氏が欲しいとか言う人は、じゃあ先に彼氏ができる前にデートする服を買うし、彼氏がと過ごす時のデート先に行って味わうしっていうことをやるんですよ。
私ね、今の夫と結婚する前にすごい残念な合コンにいたことがあって、痛い目見たんですよ。なんでこんなクソみたいな男に当たらなくちゃいけないんだみたいなことがあって、で私に問題があるな、こんな男に当たるの。まだスピリチュアルも知らない時だったんだけど、私に問題があると思ったの。それで私何したかっていうと、もう二日酔いの頭の中で、あ、もう絶対もうこんな目に遭いたくねえわと思って、何したかっていうと、変わろうと思って、すぐに、朝っぱらからゴールドジムの体験会に行って、体験して、私くびれようと思って、私が変わらないからこんな目に遭うんだと思って、変わるって決めて、ゴールドジムに入会して、その週にうちの夫と会って、デートした。そんなことがあった。だからね、なんかね、先に変わるんですよ。自分が今。未来の自分に、がやってることを。私、そう。その、じゃあ何やったらいいのかっていうアドバイスを得る具体的な方法が、私は予祝インタビューだと思ってて、どんな未来がいいかなっていう風にテーマ設定するでしょ。あ、ヨニワンドが地層ほぐしが日本文化になりましたはぁとか言ってやるでしょ。で、それで、それをテーマ設定でインタビューして、出てきたアドバイスを実行に移すっていうのが、私が今までやってきた人生の一通りの流れで、これ。で、私がこれからやらなくちゃいけない地層ほぐしを日本文化にするために、第一歩は、私はこれからのしを、専用の成人式用ののしを作って、それを写真に撮って、味わうっていうことが私の予祝ですね。私、成人式に、膣がある子たちに向けて、ヨニワンドが配布されるような未来が来たらいいな、受けるなって思ってるから、そういうことをしたい。国が普通に、膣をほぐすことが大事だよっていうふうに教えられるような未来が来てほしいから、当然のこととしてやりたいし、女の子にそういうことを送ることが恥ずかしいことじゃなくて、淑女のたしなみとして常識ということで、膣ほぐし、ヨニワンドっていうものが送られる未来が欲しいので、私はのし袋をこれから作ろうとしてるわけですね。いっぱい喋った。私お茶飲みたい。質問がある人、この話を聞いて、皆様が何を思ってらっしゃるのか教えていただけないでしょうか。やり取りができたら非常に嬉しいようございます。あー、ほんとね、ほんとね、ヨニワンドがね、私だけで売るのはね、限界があるからね、みんなで売ってほしいんだよね。みんなで自分の体験談とか喋りながら、ねえ、膣やばいんだけどって言いながら、ヨニワンド売ってほしいんだよね。今私、卸売するときに、ヨニワンドだけ単品で売ってたんだけれども、なんか梱包があった方が売りやすいのかなと思って、あの箱付きでね、売ることにしたんですよ。うん。あのヨニワンドって、卸売りするときって、私箱の中にあのこの状態で、あのお送りしてるんですね。詰め込んで10本とか20本とか。で、それをあの、これでもいいんだが、そうじゃなくて、多分梱包自信がない問題というのがあったので、こういう化粧箱に入れて、このヨニワンドもこのままここに入るんじゃなくて、これに、巾着袋つけて、おくるみして、ここを入れて、こうして、こうよ。こうして、あの、もうすぐに、はいって売れるような形にした方が楽な人もいるだろうなと思って、あの、選べるようにしました。ヨニワンド。よいしょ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 。だから、これだけ売りと、箱、
ワンセット売りという形にしています。で、ただね、ユニワンドを仕入れるときに、大きいお金が動くから怖い、在庫抱えるのが怖いっていうガールもいると思うので、うちではアンバサダー制度を設けています。それは何かっていうと、うちのユニワンドを買ったことがある人は、550円私に払うと、アンバサダーの紹介セットっていうものを作ってお渡ししてます。それは何かっていうと、どういう制度かっていうとね、例えばね、A 子ちゃんがうちのアンバサダーになりました。で、A 子ちゃんの紹介。A 子ちゃんが自分のインスタグラムとか、ブログだとかで、いやーもうすごい地図ほぐしやばくてとか言って、ほんとよくてとか言って言うじゃない。で、それ口コミするじゃないって言って、その時に従来だったらば、どこで買ったの、春風さんのところで買ったっていう喋るじゃない。で、ここよ。ここでアンバサダーになってると何が起きるかっていうと、私、クーポン持ってるからあげるよって言って、クーポンコードをね、A 子ちゃんにあげるの。私は。こっそりね。で、それで A 子ちゃんは、このコード使うと、春風さんのところで1000円引きで買えるよ。っていう風に案内ができるわけですね。で、その時に、A 子から買いましたっていう風に備考欄に書いてねって言っとくの、その人に。そうすると、私はその人に対して、ユニワンド新しい新規購入者には1000円引きで販売するし、で、それして、じゃあ A 子ちゃんには何かいいことがあるのかっていうと、A 子ちゃんは1000円ゲットできます。A 子ちゃんは私のユニワンドを1本誰かに紹介して売れるごとに1000円手に入ります。私ケチなこと言いません。Amazon のアフィリエイトとかありますけれども、はたかが知れてます。1本売れたらもう1000円渡します。しかも現金です。私のところでしか使えないようなクーポンとかそんなもんを、もうチャチなもんじゃありません。現金をちゃんとあなたに送ります。売上としてカウントできるようにお金が入ったっていう体験って最高に嬉しい。自分の好きなことを話しててお金が手に入るっていう体験をしてもらいたいから、私はユニワンドのアンバサダー制度を作りました。はい、このユニワンドのアンバサダー制度はオンラインストアビッグバンの方でありますので、ぜひご覧になってみてください。で、今の説明聞いても、わかんなかったっていう方は、私の DM に何がわかんなかったか聞いてください。答えます。怖がらないで。こんな風ななりだけど、私、真面目でちゃんと答えられる女だから、ちゃんと聞いて。わかんないことは聞いて。そうなの。なんか、自分自身も、ほら、折り鉢でね、ケチな女だっていうの分かってたし、仕入れるの怖かったし、在庫抱えるの怖いし、損したくないが、もう猛烈に出て、商品の物販なんか、もうやりたくなかったんだけど、でも興味があったんですよ。で、ハードルを下げた方がいいなと思って。ユニワンドの仕入れってやっぱ金額が大きかったし、怖かったんですよ、私も。も。だけど、どうしてもやりたかったから、私はやったんですね。で、みんなが、販売する上でハードル下げていくには何かなと思った時に、仕入れが怖い人にはアンバサダーっていう制度を使って、売れるっていう体験を何回かしてもらったら、きっと、私やっていけるっていう風になって、自分の世界観をみちみちに詰め込んだ梱包でお客さんに届けたくなるんじゃないかなって。例えばもしかしたらセミナーとワンセットでユニワンド売るかもしれないし、自分のセッションとワンセットでユニワンド売るかもしれないし、なんか、お股のオイルとワンセットにして売るかもしれない。どんな売り方もあるし、見せ方っていうものがあると思うので、なんかそういう風に自分の世界観をみちみちに詰め込んで、なんかユニワンド販売していってもらえたら、もっと届く人が増えるんじゃないかなって思ってるんですよ。なんか、なんだっけな。私、そう、予祝会もそうなんだけど、真似していいですかって言われることが何回かあったの。私も春風さんみたいにユニワンド売っていいですか、私も春風さんみたいに予祝会開催していいですかっていう風に聞かれることがあったんですけれども、別に好きにしたらええやんっていう話で、それはなんでかっていうと、私とあなたとでは被らないからです。お客さんが、それはどういうことかっていうと、皆さんハッピーちゃんの話を思い出してもらいたいんですが、一人一宇宙、一人一個のアップルパイが必ずあるよっていう話で、私には私の宇宙があって、あなたにはあなたの宇宙があるから、取り合いになることはありません。なぜなら宇宙は豊かだから。で、私の
言葉をきっかけに、ヨニワンドを知ってくれた方、膣保護士を知ってくれた方がいますし、あの別の方をきっかけにしてヨニワンドをして膣保護士を知る方もいるはずなんですよ。なって、例えば60代の閉経してセックスレスでいう女性が膣保護士をしてこんなに変わりましたっていう話が響く女性もいるし、20代で中絶して子供がなかなか授かれなくてとか、なんかいろんな人生があった人がヨニワンドの体験の話するのにすごく価値があると思ってて、私と全く同じ人生を歩んでる女なんていないはずなんですよ。みんな自分だけの人生を歩んでるはずなんですよ。その人生経験を持って喋るから、そのあなたかの話を聞いて、あ、膣ほぐしたいなって思う女性が必ずいるから、いるから喋ってほしいんですよ。一人一人に伝えてほしいんですよ。だって面白いから。いないよ、こんな、私みたい、私は、夫しか性経験がありません。なのに、こんなに性の話をしてる女、私見たことない。大体性の話してる女の人って、ものすごいとんでもない数の男と寝てる女しか、セックスの話してないような気がするんです、私は。一本しか知らない。それが、そんな女が、ヨニワンドの話をしてる、膣の話をしてる、お泣きの話をしてる。それで引っかかる人もきっといると思う。私っていう服装の女、私っていうキャラクターの女の、だからこそ、ヨニワンドの話が聞けましたっていう人もいると思う。だからあなたが発信するから届く人がいるんですよ。だから、真似だからやらない方がいいかな、なんて遠慮してる必要一切なくて、だって被らないんだから。どうせ真似しようと思っても、あなたの個性っていうものは絶対に出ちゃうものだし、もう、なんかオリジナリティ出したくなっちゃうものだから、大丈夫なの？個性出ちゃうの、どうせ。だからね、真似しようと思っても真似にならないんだよ。だから、遠慮せずに、真似っこして、商売をしてもらいたいし、真似っこして商品を売ってもらいたいんです。完全に 100% オリジナリティ満点ですっていう形で、商品も商売も世の中にはありません。映画だっていろんなインスパイアを受けて映画作品が生まれています。呪術廻戦を見てください。過去の歴代のジャンプの要素がバッチバチに詰め込まれてます。びっくりしました。先週の呪術廻戦のアニメ見たら、ゲトウがレーガン撃ってて爆笑しました、私は。レーガンじゃんとか思いました。どんな作品にも何かしらの、影響を受けながら、作品は生まれてます。何の影響も受けずに何かを生み出すなんてことは不可能です。だから、堂々と、パクってやってください。いいなって思ったことは自分で取り込んでやってみてください。聞いてください。私だって、前祝いの法則だって、本読んで生まれてるんですよ。予祝会だって。あと、膣ほぐしだって、私の販売のご案内のところにも書いてますけれども、膣美容家愛さんの YouTube 見て、私も変わりたい、顔がこんなに変わるんだったらやりたいって思って、ヨニワンド見つけて、ヨニワンド売ってるんですよ。ね？違うでしょ？私ちゃんとね、人の真似してる。でも私のことを誰も真似してるとか言わない。それはなぜかというと、私のオリジナリティがバンバンに入ってるから。私っていう個性がみちみちに詰まってるから、誰も私が何かの真似をしてるなんて多分言わない。言われたことがない。ぜひぜひ試してみてください。本当にね、私思うんだけど、エネルギーが先っていうことは言葉で入ってて、でも自分で実感として体感として得られてない方は、予祝の体験会まだ枠空いてるから、予祝無料体験会申し込んでほしい。オンラインストアビッグバンで募集してるから。それで、あ、こういうことだったんだ、心を震わせるとか未来を感じるってこういうことだったんだっ
ていう風に気がついてほしい。それやったらわかるから、絶対にわかるから。それで自分の口から出たアドバイスを聞いてびっくりするから、地に足ついてるって思うから。私これね、間違いない。もう抜かりなく全員思ってた。それで、あ、やばい。これ、あ、やばい。やりたい。やばい。と思ったら、予宿パーソナルセッションを、半年コースを申し込んでほしい。私ね、私のこと全部使ってもらいたい。私、ね、本当に予宿だけで終わらせないから、その半年コースは。なんでかっていうと、アフターコース、アフターついてるの。LINE でアフターついてるのよ。ここの LINE のアフターね、もう私に言うなれば聞き放題なわけよ。バナー作るとき、どんなアプリ使ってますかとか聞けばいいし、動画編集するとき、どのアプリ使ってますかとか聞けばいいし、開業届書くのすごく勇気がいるんですけれども、こういうのってどうしましたかとか、そんなことも聞けばいいし、全部聞いてくれれば、私全部抜かりなく答えるから、利用してもらいたいの。例えば、そうだな、私が私のこと使うのは何聞くかな、服のこと聞くかな、服どこで買ってるとか、あれさっき着てた服なんだけど、あれどこで買ってるとかもう全部喋るし、そうだな、子育てしてる人だったらあれかな、子供と仕事の両立がうまくいかないとかいう相談を受けたら、それも一声かけるかな。私はこうしてるけど自分どうなったら最高っていう風に質問投げかけて、自分で答えを引き出せるように促していくかなって。私は多分自分が経験してきたノウハウっていうものがあるから、やっぱなんだかんだ言って、もう起業して何年になる、 4,5 年になる、きっとそれくらいやってきたから、多分もう詰まってるんですよ。レシート交換にすればいいだとか、税理士さんこうやって見つけたらいいなとか、やっぱ何かしらもがきながらやってきたから、そのノウハウが詰まってるから、その私がやってきたノウハウはすぐ全部渡せる。でも私が一番重要視してるのは、みんながエゴキンマンにやられても目を覚ますっていうことが一番大事だと思ってて、それは予宿会やっててすごく思ったのが、毎日毎日望んでた女たちがどうなってたかっていうと、顔がキラキラして、表情が柔らかくなって、なんか自分で何か表現したいと思って動き始めた姿っていうものがすごいなと思ったの。だから何が言いたいかっていうと、望みを叶えることを目的にするんじゃなくて、望むっていう習慣を習得することによって、エゴキンマンが減るから、エゴキンマンが減ると行動力がもうね跳ね上がるから、それで人生が拡大し動き始めるんですよ。だから大事なことっていうのは、エゴキーマンを殺すことであって、エゴキーマンを殺したためには望むことが大事なんですよ。それを一生懸命やってほしい。で、アフターフォローで LINE ですることっていうのは、私にはノウハウを聞くことができるし、聞かれたら私は答える。で、エゴキーマンにやられてる時って無意識だから、なんか嫌な気持ちになって困ってるとか、そういう時ほんと些細なことでいいから、なんか聞いてくれたら、血迷ってるのかしら私とか、なんか落ちてるなって思った時、落ちてるっていう連絡一言でいい。それで私一言質問を投げかける時に、正気になる質問を絶対に投げかけるから、それで目を覚ましてほしい。目を覚ます手伝いをしたい。一人でいるとき、例えば、個人事業主で自宅で商売してたりすると、家族以外と会わないから、意識が、なんかこう、狭くなりがちだったり、従来の癖で動いてやったりとかすることって全然あるんだけど、でも、誰か今回、伴走者がつくことによって、なんか落ちてんなって思ったときに、なんで落ちてんだろうねっていうふうに質問してあげる習慣が身につければ、自分につける、こう質問する癖がつけば目を覚ますことができるようになるの。エゴキンマンって、エゴキンマンっていう顔して攻撃してこないし、なんか寄り添うふりして、まともな大人のふりをしてそってやってくるのよ、エゴキンマンは。そんなさ、望んだところで変わらないよ、こんなことやっても無駄だよ、またそんなことにお金出して何が変わるって言うんだ、今まで失敗してきただろう、どうせ今回も失敗するんだぜとかね、言うのよ、言うのよ。
あーって思ったりとか、なんか嫌な気持ちになったとか、もう予祝なんてしたくないって思ったとか、意味がないんだこんなことやってもって思った時に、今そう思ってるっていうふうに正直に言ってもらえたら、私は別に悲しまないし、ああ動き今やられてるなって思うだけだから、そっかじゃあさーっていうふうに質問を投げかけるから目を覚ましてくれるって。私が続けられたのは、予祝を続けられて望むことを続けられたのは、私が自分が予祝会を主催して継続してきたからです。私は真面目なので、誰かが待ってるとか思ったり、自分がお金をいただいてやってることだからちゃんとやりきらなくちゃなっていう風な動き方をするので、あと見えっ張りだから、だから継続することができました。もし予祝っていうものをいいなって思ってるけれども続けられる自信がないって思ってる人は、自分で講座作って募集してコミュニティ作った方がいいです。そしたらエゴキンマンに負けずに続けられることができます。だから主催した方が恩恵が大きいよという話です。という話でしたよ。聞いてくださってありがとうございました。春風でした。バイバイ。